皆さんこんばんは。ようこそミッドナイトスナックブラッド&ストーリーズへ。深夜にぴったりなスリルと好奇心を満たすほんのひととき。ホストは僕、加田聡と桐山和久と住深夜です。この番組は YouTube で配信中のバンピリックオーディオミステリー X&B がお届けするオカルトミステリーポッドキャストです。はい。ということで、はい。今回はい。キョン回が出ましたけどね。今回マッという間とキョン回。前回からね、聞いてね、わかりますね。今回は、7月ということで、七夕なるほど。の時期でございます。七夕って日本だけの風習かな。どうなんですかね。でもそうなんじゃない？天の川で彦星と織姫。日本だけなの。日本だけかもしれないです。七夕にお願いをするっていう風習がねありますけど。7月7日になったらね、笹の葉かな、ね、願い事を書いて、そう短冊にこう書いて吊るしてっていう。吊るすんですよ。なんか今一番お願いしたいこととかありますか、お二人は？お願いしたいこと。お願いしたいこと。もし叶えてくれるならば。将来への投資。でもそれは本当にそうだ、夢かな、今夢かもしれんが、夢かもしれんが、夢かもしれんが、老後の保証とかそんなんじゃない？本当にそうかもしれない。夢やけど夢がない。夢やけど夢がない。夢がない。もうちょっとなんかあった方がいいですか？あった方がいいです。希望があった方がいいですか？希望、その希望かもしれんから。なんかもっとさ、あるやん。壮大な夢。壮大な、自分じゃ叶えられそうにもないような壮大な夢とかなんかある。ガンダム。壮大や。ガンダム。確かに壮大や。そうやろ。確かに壮大や。壮大ね。桐山君は何かありますか？いやー、もう結構現実主義なんで、あんまり夢は見ないですけど。なるほど、自分の手で叶えてあげる。でもなんかこう自分の手でもそうですけど、ちょっと頼りないなみたいなところもあるんで、やっぱりこう下のね、妹、弟、甥っ子、だから僕の下の子たちがみんなこう元気で大きく育ってくれればなって。お前エコちゃんぶってんじゃんぞ。おい。いやでも本当にね、まだまだちっちゃいんだよ、下の子たちが。大きく育てようっていうところでね。そりゃそうやろ、みんな思ってね。そう、頼りない兄ちゃんかもしれないけどってね。そこら辺のガキ捕まえて、よく育てよっつって。危ない、一番危ない。それも不審者。案件がなっちゃうか。大きく育てって言われたんです。全身黒ずくめの赤いなんかポイントの男が子供に声をかけてきました。大きくなれる。許されへんやつや。事案です。やめとこう。それ短冊に書くとしても、それもお父さんお母さんが書くやつ。そうですね。兄の発言ではない。いや本当に個人でなんかないんですか？いや、それこそ加田さんどうなんですか？僕はもうリアルに言うと、時間をくださいって書きます。時間をください。24時間じゃ足りない。いや、それは本当に1日の時間をもっともっと増やしてください。なんかいやね、欲深いわね。欲深いって言う。でもそれって24時間が増えたところで1年365日は変わらないんですか？いや、変わるよ。やっぱそこも伸びますよ。精神と時の部屋ぐらいの感覚。だいぶ長いですね。1日で大伸びしますけど。1年経つの？それぐらいの感覚で、他人の時間はどうでもいいけど、俺の中の体感時間と俺の中の時間が増えてほしい。いやでもそうですね。12時間寝ても24時間まだ残ってますよ。最高や。それは本当にそう。そうなった場合にやっぱ睡眠もできるだけ取れるし、やりたいこといっぱいやれるしみたいな。でもあなたみたいにね、そんななんか爆食気絶部やってる人はさ、爆食気絶部、ご飯食べたら寝ちゃうんだから。入部した覚えはないですけど、入部してるかもしれない。爆食気絶って一番気持ちいいから。いやそれは本当にそう。せえへんかったらええやん。本当にそう。一番それで早死にするって言われるなら俺はする。お昼寝せえへんかったらええやんか。お昼寝が一番気持ちいいんやから。お昼寝せんとやりたいことやろうよ。そのお昼寝の時間を夜寝えへんっていうに当てるから。お昼寝の時間寝てるから。いや、寝ろよ夜。こっち派なんですよね。夜寝ろよ。マジでな、ほんまにマジで健康的な生活じゃない。間違いない。夜中が楽しいの。だからその分やっぱり時間をくださいと。時間を増やしてくださいっていうお願いになるわけです。なんか別に減ってない気もするけどね。まあね、増やす努力を自分でねすべきことなのかもしれませんが、そんな感じで3人のお願いこんな感じですけど、皆さんはね、七夕にどんなお願いをそうですね、聞かせてください。まあ始めていきましょうか。深夜のお時間、ミッドナイトスナックブラッド&ストーリーズ、最後までごゆっくり。この番組は世界のオカルトをテーマに語るブラッドエディションと
オーディオドラマ X&B を発信するストーリーズエディションで交互に配信しております。なんかすごいなんかたどしいけど、どないしたんですかなんか。いやそうですね。何やったっけ？何やったっけ？はいはいはい。オーディオドラマ X&B をお届けするストーリーズエディションを交互に配信しております。はい、そうです。ストーリーズエディションですね、今回はね。はい、そうです。はい、X&B ナイトフォールズカブンシーズン2ザ・サイレント・セイレンの第2話をお届けしていきます。はい、ありがとうございます。いやね、前回の1話でなんか気になる終わり方して、そうですね、本当に2話どうなるんですか。そうや、まあそうですね、一言しか喋ってないんですけど、はい、いやどうですか。だから新しいキャラのネロっていうのが出てきて、そうですね、第1話でね、山下さんが出てきまして、衝撃というか、そうですね、そんな感じでしたけど、まあそこに向かっていく依頼に応えて、そうですね。いやここからしかもあれやからね、ブロドとネロの関係性とかももっとちゃんと出てくるから。確かに。どうしたんですか。ダーがダーなるんでしょうね。ダーなるんでしょうね。そういうことですね。ダーなるんでしょうね。どうしたんですか。ちょっとすごいですよ今日日本語が。ちょっとかかってるかもしれないですけど。ダーなる。ネロの登場によってちょっと B の方がちょっと機嫌がね、確かにあんまり良くないので、乗り気ではないですね。第2話の方でもどうなるのか、ちょっとそこはね。だからね、ネロとB の関係性とかも出てくるし、あなた相変わらず蚊帳の外ですよね。蚊帳の外っていう言い方はどうかな。付き合いが全然ね、長さがそこは違う、違うからね。そこはしょうがないですけどね。まあそれをね、僕は掘り下げていくというか、探っていくまあそういうことですよ。ね、そういうところも楽しんでいただければと思います。はい。今夜も僕たちと一緒に吸血鬼たちの物語に耳を澄ませてみましょう。 X&B ナイトフォールズカブンシーズン2ザ・サイレント・セイレン第2夜タイラント、お楽しみください。断るべきだった、絶対に。ネロと再会した翌日、まだ太陽も昇らないうちから俺と X はネロが迎えによこしたリムジンで現場に向かっていた。快適な座り心地だ。全く同じ感想だな。振動がほとんどない。外を見なかったら車が動いていることに気づかないレベルだ。これはドライバーのテクニックの問題か。車の問題だ。いつものボロ車とリムジンの大いなる差だよ。分かってて突っ込ませるな。何か飲むか。いらない。ネロ・マッテオ・コルビーノ。あいつはどんな吸血鬼で、君たちはどんな関係だ。初めて会ったのは100年くらい前だ。多分ブロドが拾ってきた。拾ってきた？俺やブロドと違ってあいつは元は普通の人間だったんだ。だけど運悪くどこかの吸血鬼に噛まれて無理やり眷属にされたってやつ。あいつを眷属にしたのはそれなりの階級の貴族で、それ以来奴隷みたいな扱いを受けてたって聞いた。嫌な話だけど残念ながら珍しい話でもない。だけどネロがブロドに気に入られた理由はこの後、自分を吸血鬼にしたいわば主をあいつは殺した。なかなかドラマチックじゃないか。俺たちにとってはホラーだよ。眷属は主に逆らえない。そう血に刻み込まれる契約なんだ。ネロはその絶対的ルールを破壊した。どうやったのかは知らないけど、その異常性がブロドグリムの目に留まったわけか。そういうこと。普通ならそんな事件を起こせば親族や配下の吸血鬼が黙ってない。だけどそうなる前にブロドが動いた。ブラッドリー武器に気に入られたやつに手を出す吸血鬼はいないからな。つまりネロにとってブロドグリムは命の恩人というわけだ。まあそれ以来ネロはブロドの忠実な番犬だ。昔の君みたいに。俺は番犬なんて言われたことない。冗談だ。
ムキになるな。はあ、ネロの話したらいろいろ思い出してきた。あいつ俺を異常にライバル視してたんだよな。自分こそがブロドの右腕だみたいな感じで。はは、嫉妬だ。笑い事じゃない。何度か殺されかけたこともあるんだぞ。あいつの言ううっかりミスってやつで。昨日も再会するなり君に襲いかかったのはそのせいか。もう俺はブロドとは関係ないのにいい迷惑だよ。気が進まないんだろ、このまま番犬のところへ行くのが。ネロは冷酷で凶暴で話のわかる相手じゃない。ブロドとはまた違った狂気を抱えた男だ。依頼は断るべきだったと今も思ってる。でも親父さんの情報は欲しいよな。 B？ いいんだ、俺だってそれくらいは分かってる。嫌なら君だけ帰ればいい。は？一瞬俺を切り離すような言葉にカチンときた。けれど視線をそらす仕草や声のトーンからそれがXなりの気遣いの言葉だってことはすぐに理解できた。お前さ、ほんとまだまだ俺のこと分かってないな。なんで嬉しそうなんだ。一緒に行くに決まってるだろ。俺だけ降りるなんて選択肢はない。なるほど。ただし俺の忠告はちゃんと聞く。分かった分かった。繰り返せ。 B の忠告はちゃんと聞く。腹から声出せ。B の言うことは。やがてリムジンは古いレンガ造りの倉庫が立ち並ぶ倉庫街に入っていった。朝方の倉庫街ってのは人通りもなくガランとしてる。出会ったものといえば高級そうな真っ赤なソファーを荷台に運び込んでいるトラックくらいだ。そしてその一角にナイトクラブタイラントはあった。セキュリティ担当の案内で暗い通路を抜ける。重いドアが開かれた先に広がっていたのはまがまがしくも重厚なインテリアと派手な照明が織りなすゴージャスな世界だった。よう探偵、タイラントへようこそ。ラウンジから姿を現したネロは大きく両手を広げて熱烈な歓迎の意思を見せてきた。遺体が発見された現場はどこだ。なあ探偵、お前が吸血鬼大好きの変態野郎かどうかはともかく、これは俺とお前のビジネスだ。そうだろ？俺が金を払い、お前が事件を解決する。クライアントの俺にお前はもっと敬意を払うべきじゃねえか？ネロ、手を離せ。おっと、 X から離れろ。ディモルガードの坊ちゃんよ、昨日の挨拶じゃ物足りなかったか？もう一回、次は泣くまで俺の下で締め上げてやってもいいんだぜ。このクソガキ。そこまでにしておけ。久しぶりだな、探偵。それにビョルン。ブロド、200年ほど隠居しなくていいのか。屋敷の崩落で世間的には死亡扱いになったはずだろう。賢いお前ならこの場所を見て気づいたんじゃないか。我々はお前が想像する以上に人間社会に溶け込んでいる。記録を操作するくらい簡単、そう言いたいのか。記録だけじゃない、
記憶を操作するのも可能だ。だがお前には私との出会いを覚えていてほしいんでね。こんな風にたまに会ってお互いの近況を魚に酒を飲むのも悪くないだろう。最上の部屋も用意させているから好きなだけ滞在していくといい。俺たちは仕事をしに来ただけだ、ブロド。お前とのんびりおしゃべりしに来たわけじゃない。そう言いながら俺はどこか不安を抱えていた。吸血鬼と人間の秘密の社交場タイラント。 X なら喜んで滞在するかもしれない。長く滞在する気はない。だよな。まあそう言わずに楽しもうじゃないか。テオドレール、タイラントの看板歌手だ。人を惑わすほどの美声が評判となり、気づけばセイレーンと呼ばれるようになった。彼がセイレーン。伝承のセイレーンは美しい歌声で船乗りを魅了し、船を沈めてしまうというが、彼をセイレーンと呼びたくなるのも納得がいく。そう思わないか？そのセイレーンが事件に関わっているとされる理由は？エディの死に方、タイミング、状況、全てが重なったゆえだ。エディの遺体が見つかる直前、ステージに立っていたのはテオだった。その時テオが歌ったのはまるでレクイエムを思わせる、いつもとは全く違う選曲だったらしい。そこからエディはセイレーンの歌を聴いて水に引きずり込まれた。セイレーンの呪いで溺れ死んだと客たちはまことしやかに語り出し、その噂が急速に広まっている。バカバカしい。だったらなぜ当時店にいた客たちは誰も溺れ死んでないんだ？噂というのはいつだってバカバカしいものだろう。都合よく語られ、いつしかそれが真実として広まる。人を狂わせ死に至らしめる歌声。気に入ったようだな。夜になれば好きなだけ聞ける。さあ、現場を案内しよう。ああ。 X？ 大丈夫だ。何でもない。ここが現場の VIP ルームだ。出入りできるのはこのカードキーを持つやつだけ。防音の壁、革張りのソファ、ガラスのサイドテーブル、ワインセラー。内装が全部赤なのは吸血鬼の自己主張か？赤は俺のラッキーカラーなんでね。正面は全面ガラス張り。なるほど。ここからステージを見下ろせるわけか。エディにとってこの眺めとテオの歌は特別だったんだろう。この部屋でテオの歌に耳を傾ける時間を心から楽しんでいたよ。テオがステージに立つ日は毎回ここを独占してやがったな。これは店の人間なら誰でも知ってる。ここスプリンクラーの誤作動で水没したって話じゃなかったか？塩素の匂いがかすかにするだけで家具も壁も床も新品みたいだ。現場検証は無意味だ。行くぞ B。 僕の腕を試したいのか不都合な理由があるのか知らないが、ここはもう現場とは言えない。来る時に見かけたトラックにここと同じ家具が積まれていた。全部入れ替えたな。はあ？真相を解明しろって頼んでおいて何考えてるんだ？カリカリすんなって。
床壁天井家具の配置もミリ単位で前と一緒さ。優秀な探偵様が鼻を利かせるにはそれで十分だろ。ああ、十分だ。とりあえず僕たちは外を見てくる。そろそろ赤以外の色が見たい。その間にそっちは容疑者を集めておいてくれ。容疑者となるのはミスター・サリバンが死んだ夜このVIPルームに入れた者全員だ。いいだろう。さあ、シーズン2第2話いかがでしたでしょうか。すみさん、桐山さんどうでした？ねねいや、まあだからね、言うなれば、吸血鬼と人間のね、交流のあるね、場で事件が起こりまして、でその事件を解決してほしいというブロドからの依頼だったということで、シーズン1からのさ、引きからのね、お前生きとったんかい、まあ生きとったんやけど、生きとったんやけど、そうあまりにもぬるっとそう言ってたやん、それこそ X がもう200年ぐらい隠居しとけって。そうええんかいや言って、そういやよくないけどね、よくないけどよくはないけど、でもまさかのその記録変えれて、記憶まで変えれますよっつって、恐ろしい話ですけどね。どんな能力持っとんねん。本当ですよ。すごいよ。万能な感じがやっぱり出てますけども。で事件が起こって、自分でそんな万能なもん持ってやったら解決しなさいよ。いやでもそれはもう第3話からまた出てくるから。確かに最後もね、なんか家具とかも全部入れ替えて、現場じゃなくなってしまうんです。そう。どういう意図を持ってそれをやってるのかは。で、じゃあそうするならば呼ぶ必要ないからね。捜査のなんで呼んだのか、いや気に入ってるんじゃないですか。そういう話？市場の世界。市場もあるんじゃないですか。まあ確かに。それはビートも会いたかったしさ。まあでもそうなんでしょうね。ほんまにだって依頼されて受けるつもりなかったけど、なんか報酬というかそういうものに関してやっぱりね、こっちは気になるものがあるわけですから。そういうことですね。おこですよ。いやもうずっとビョルンに関してはおこですから。終始最初から最後までずっと意味がわからん。意味がわからん。なんでこんなことになってんだっつって。結局最終的にもまた別の意味わからんが生まれましたからね。なぜ家具をっていうね。いや俺もあかんわ、もうなんか5話とか6話とか先のなんかネタバレしたくてしょうがない今。いやお楽しみにしといてください。しかも次第3話より5、6結構すっ飛ばしですよ。もう言っちゃおうかな。ダメ。なんかあんな話とかあるな。結構ハードだった気がするけどな。そういうならば俺らもわかるね。あのさ、だからブロードたまにしか出てこないからさ、結構自分が言った言葉頭の中にこびりついちゃっててさ。しかもたまにしか出てこへんから、そのたまにのワードが結構強いのよ。強烈強いこと言うていくからね。思い出しちゃったな。今言っていい？ダメだよ。ダメ？3話とか4話のネタバレしていい？その話数になった時に言って。終わった時ね。そう。きつい。きつくない。その発言がきつい。そうですか。そうですか。そうですか。まあ第3話もね、ぜひ楽しみにしていただきたいと思いますけども、第3話は7月24日配信予定でございます。こちらも楽しみにしていてください。はい。今夜のミッドナイトスナック、そろそろお開きのお時間でございます。いかがでございましたか？なんで今日俺こんなにかかってたの？自分回しになったら急に、まあそうだよね。ヘロヘロしだしたけど。どうしたの？ダーなってんやろなこれ。いやほんまにダーなってるんですか？いやでもやっぱマッという間にね。いじってくる。そうですね。終わってきて。マッという間に確かに。やっぱストーリーズエディションは間にね。オーディオドラマが入るからまあそうですね。だからどうしてもね短く感じてしまいますけども、なんだけど、まあ第2話がありまして、今後がどうなっていくかっていうのも楽しみになってきます。いやすごいよ。だって今回もう壮大な話になる。壮大な話ですね。ボリュームすごいですよ。ボリュームがすごかった。続きが気になる。ずっと気になってる。ほんまにボリュームがすごかったんで。いやでも喋りたいこといっぱいありますよ本当だから。いやそりゃそうです。そりゃそうですよ。だからこれ第2話の時のさ、なんか裏話とかないの君ら？第2話の裏話？第2話の裏話？ないの？粛々と。
粛々と、うんいやあるでしょ、なんか山さんの話とかいろいろ。山さんの話いろいろ。ね、言い方すんなよ。いや山さんも大変そうやったなとは思うねんけど。山さんはでも、苦労はされてましたよ。いや苦労はしてるよ、そりゃ。苦労はされてました。ご本人とのねキャラクターのギャップがとにかくすごいから。それに初めてやっぱ出てくるキャラクターっていうことで、これからそのキャラクターが物語の中で生きていく中で、そこにねやっぱ順応するって言い方したらあれやけど、まあなんていうか方向性みたいなのがいろいろあったからね。だからそれを掴むのは第1話第2話そうですね。苦労されてたなっていう感じはしますよね。面白いよねあれ、ほんまに。でも逆になんかエクスとビョルンの掛け合いに関しては本当第1話からそうですけど、なんかもうすごいしっくりきてる感はすごかったですよね。ありがとうございます。僕もです。いやでも本当にそうなんですよ。ありがとうございます。やっぱシーズン1を経て、別そうに時間は空いてはいるけどね。確かにね。スッと始まる。いいね、なんか君ら仕事いっぱいやってね。大事なとこやってるじゃないですか。ね、だから一個思い出した。何？テオの歌声。ああ。確かにね、収録の時点では歌声とか全くねなかったノータッチでしたから。そうそうそう。どんな風になってるんですかね。それはちょっとね楽しみではありましたけどですね。いやもうぜひね皆さんその感想をコメントしてくださいよ。よろしくお願いしますよ。はい、最後に番組からお知らせがございます。この番組ではリスナーの皆さんからのメッセージを募集中です。感想はもちろんあなたの知っているオカルトストーリー、都市伝説、オリジナルの怖い話などぜひ僕たちに教えてください。投稿はハッシュタグ X&B をつけて X、インスタグラム、YouTube のコミュニティでシェアしてくださいね。この番組を気に入ってくれたら高評価&フォローもよろしくお願いします。それではまた次回のスナックタイムでお会いしましょう。皆さん良い夜を。おやすみなさい。